はい、いつもご視聴ありがとうございます。今日はね、オデッセイのギア、ホイール、足回り周辺からイオンがしてるので、それを分解して直していきたいと思います。で、どうせば出すんならと思って、ハブ買ってみました。よいしょっと、出てこない。ハブ、格安で、ヤフーショッピングで3000円ぐらいで、3000円、送料入れて4000円ちょっとぐらいでありました。使える、使えるんでしょうね。使えるんだと思います。これ、ハブね。これが悪いようなら変えていきたいと思います。焼きも入ってるし、焼きも入ってるけど、グリスべっとりです。はい。悪いようなら変えていきたいと思います。灰皿の中へ小銭があるお茶でもみんなに振るもうだ。コーヒー。パッとか。おー、了解だね。
ほんまこんな緩い？こんなもんか。ほんまブレーキ踏んでるか。離して。踏んで。離して。踏んで。離して。ハトがね、おはようおはようって言うんだろ。おはようおはよう。に、うん。はい、結局、キャリパーを外してみたら音が止まったっていうことで、パッドがずっと当たってたんだと思います。でね、原因的には、スライドピンのスライドがうまくいってないんじゃないかなっていう、表のパッドが2ミリぐらい、3ミリぐらいかな。で、奥はしっかり5ミリ以上あったんで、スライドピンがちゃんと仕事してないんじゃないかなっていうことで、一旦掃除して、グリスアップして、戻してみました。で、これでちょっと様子を見てみたいと思います。はい。じゃあ、チャンネル登録といいねの方もよろしくお願いします。また次の動画でお会いしましょう。